なんという禍々しき姿よ。これは闇竜サムダか。ホミロン危ないわ。後ろに下がってなさい。僕もう逃げないって決めたんだ。世界を元に戻すために一緒に頑張るよ。ホミロン、お前も随分強くなったな。よし、行くぞ。はぐれるなよ。行くぞ。煉獄入り。魔物とは桁違いの力ですね。ギガブレイク。いいわよ。止められない。なんて力なの。どうしよう。こいつを止めるにはどうしたら。落ち着け。奴も無敵じゃないはずだ。分かってるわよ。でも早くしないと城のみんなが。ここまで追い詰められてしまったか。残されているのはもう城のみですわ。ここを突破されたら世界中が。本当に最後の砦というわけですね。みんな、作戦通りに行くぞ。よし、行くわよ。スクルト、バイキルト。ヤミルシャムだ。覚悟しなさい。息子よ、この光の腕輪は我らが代々守ってきたもの。とても強い力を秘めた特別な腕輪なのだ。だがお前が真の勇気に目覚めぬ限り、腕輪の力もまた目覚めることはない。真の勇気とは恐怖に立ち向かう強き心、そして己の身に変えても大切なものを守ろうとする優しき心。お前が真の勇気を持つ者ならば、きっと腕輪は応えてくれるだろう。守ったよ。
ろ。あれは光の腕は。そうか、やっぱりホミロンの冠が。やったやったよ。僕、真の勇気を出せたんだ。光の腕輪が答えてくれたんだよ。ホミロン、すごいわ。ホミロン、お前は本当にすごいやつです。あれを、シャムダの体を覆う闇が腕輪の光で弱まっていますわ。倒すなら今だな。作戦は、もう必要ない。あとは立ち向かうだけだ。負けない勇気を持ってな。お前を倒して絶対に取り戻す。魔物と人が共に暮らすあの世界を。二人とも本当に強くなったな。勝者として誇りに思うぞ。さあ、このわしがついておる。持てる力を全て発揮するのじゃ。伝説の闇のシャムダと戦うだなんて、さすがに予想はしてなかったけど、最後までことに付き合わせて、挑戦者としてじゃなく仲間として。できたらまさかこんなすごい相手と戦うことになるなんて。私ってとってもラッキーね。やっつけてお父様に自慢してやるわ。シャムダとの戦いに勝てば、この世界を破滅から救うことができるのです。その時は私も姫様に。やはり私には。俺は大勢で乗れるのは好きじゃない。だがたまにはこういうの、仲間の絆っていうのは悪くない。ガゼン燃えてきたでガス。見せてやるで血のスパーク。ここで出会った大事な仲間のために、一肌でも二肌でも脱ぐでガスよ。私も乗せてもらったわよ、この戦いの結末を見届けるためにね。聞こえましたか？他の町の方々も駆けつけています。ありがとう、みんな。頼もしい部下を持てたこと誇りに思うわ。それじゃ総員攻撃準備、全弾惜しみなくぶっ放しなさい。お任せください。
また長いやつ。いや、今までで一番シンプルだ。全力で世界を守り抜け。以上だ。闇が光に変わっていく。わあ、すっごく綺麗。みんなにもな。さあ、お祭りのやり直しだ。たくましいの。あれだけのことがあったというのに、この盛り上がりようじゃ。あんなことがあったからこそですわ。今回の一件では人も魔物も傷つき、悲しい思いをたくさんしましたもの。
大変な苦難を乗り越えた喜びを皆で分かち合っているのでしょう。ん？あ、ねえ、見て。あれは。きっと私たちを迎えに来てくれたんだわ。元の世界へ送り届けるためにね。え、みんな帰っちゃうの？そんな、せめてお祭りが終わるまで待ってもらえないのかな。せっかくのお祭りだもの、私ももっと楽しんでいきたいわ。だけど、賑やかなのが終わった後だとお別れがもっと寂しくなっちゃいそうだから。そうですね、姫様のおっしゃる通り、我々はこの辺りでおいとますることにいたしましょう。分かっていたこととはいえ、いざさよならとなるとやっぱり寂しいでガス。やだやだ、言っちゃやだよ。やめてよ、私まで泣きそうになっちゃうじゃない。私たち強い絆で結ばれた仲間ですもの。本当はずっと一緒にいたい。でも元の世界にも私たちの帰りを待ってる大切な人がいる。だから戻らなくちゃね。そうよね、すごく寂しいけど、みんなには元の世界に帰るべき場所があるんだものね。ほらホミロ、あんまりみんなを困らせるなよ。やあね、締めっぽくなっちゃって。根性の別れってわけでもないんだし、もっと明るくさよならしましょうよ。別の世界に暮らしていても私たちこうして出会えたんだもの。きっとまた会えるわ。そうね、絶対また会いましょう。うん、約束よ。また会うことがあればはっきりさせようぜ。俺の剣とお前の完璧な作戦、どっちが強いかってことをな。ああ、約束だ。全部終わったのね。いや、まだ終わりじゃない。みんなの力で闇竜は滅び、世界は平和を取り戻した。だがいつまたヘルムードのような奴が現れないとも限らない。それに俺たちがまだ見ぬ世界がいくつもあるんだ。この世界の外にどんな危険が潜んでいるのかわからない。つまりだ、俺たちはこれからも、また長いやつ。分かってるわよ。ん？守っていきましょう、私たちの世界を。ずっと一緒に。ああ。